迎えに来るとそう思っていたあの頃、まぶた閉じれば夢はいつだってまさ夢だと信じてたあの頃、あなたが望むならどこまでも飛べるから、育児のない僕もいつか生きる意味を見つけたなら、愛と憎悪しかと繋ぎ合わせて一生涯覚めないほどの三大夢。